はい、というわけでこちらはまた移動してまいりました。移動してまいりまして株式会社梶原製作所さんに来ております。こちらなんですけども、まあ、ご覧の通りですね、大きい銅像とか仏像とか何だったら大仏とかを作ってらっしゃるすごいですよね、工場になっておりまして、入った瞬間びっくりしました。そちらの職人仲間の渡辺直樹さんでございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。梶原製作所渡辺です。よろしくお願いします。はい、お願いします。すごい、早速いろいろ並んでますけど、これ全部実はその、はい、うち鋳物会社なんですけど、はい、鋳物ではない。あ、なるほど。金属ではないんですね。はい、ないんです。ここに置いてあるものは、はいはいはい、ここの工場自体が、はい、鋳物の前段階になる、原型と言われるものですね。石膏だとか、はい、樹脂とかで作ったものをここに保管してある形になります。はい、基本的にはなので、一度鋳物になったものという感じになりますね。はい、ああ、なるほど。じゃあ、もうそこ、あれとかも、そんなにじゃあ、そこまで重くないみたいなものなんですか、この金重いですよ。まあですよね。それはそうですよね。質量ですよね。金属ではあるの。金属にはなったらもっともっと重いですけど。金属よりは軽いってことですね。すごいですね。3.6 メーターの、はい、大仏さんなんですけど、はい、基本的に石膏原型ですね。あ、石膏なんです。あ、はい、それはもうじゃあずっしり重い。そうです。で、基本的に鋳型なので、はい、その鋳物作りの際に、はい、そこそこ力が加わったりするんですよ。あ、なのでペラペラの石膏ではちょっと厳しいということで、厚みとか、中に芯がね、あ、補強みたいなものを入れたりして、なるほど、自重でも潰れないようにとか、そういうことをやってます。で、すごいですね。今ここにピーと線があると思うんですけども、はいはい、これがその原型の切断部分というか、はい、このパーツ、このパーツ、このパーツという感じで、鋳物を吹いていくという形になります。あ、なるほど。あ、そうやって、じゃあ最終的にガッチャンコするみたいなことなんですね。そうですね。で、仕上げるという。なるほど、なるほど。まあ、プラモと一緒ですよね。そうですね。もう全スケールが全然違いますけど。ちょっとでかいですけど。ちょっとみたいな。なるほど、なるほど。このクラスになってくるとやっぱり、はい、搬入搬出みたいなこととかもなかなか道を考えたりしなくちゃいけなくて、なんか大仏さん、僕一回入った後であったんですけど、はい、大仏さんを納めなくちゃいけないですっていう時に、はい、事前にそのお寺さんに視察に行って、はいはい、で道を確認しに行って、あ、なるほど、はいはい、でその時に全然山の中で、はい、もう林ばっかり、木ばっかりみたいなところがあってて、これじゃ絶対無理だよっていう話をしてて、で、どうしようって言ってる間に、最終的に出た結論が、山の木を全部切り倒す。なるほど、はい、もう道を作ると。なるほど、ワイルドすごいですね。そう、でもやっぱりね、どうしても大仏とかそういうところお寺さんなので、はい、山の上にあったりするので、そういうことは、結構考えたりします。なるほど、そうですね。この一番胴体が一番大きい感じなんですけど、そうですね、分解するとなると、はい、首はまた首で取れるって感じですかね。そうです、そうです。首を首だけで鋳造して、あ、はい、胴体は1個で、胴体1個なんだ。あ、真ん中で半分になってて、あ、なるほど、最後にこうギュッてやってパチンってこう合わせる。パチンってなるんですか。基本的にこういうものを作る際に、はい、うちの会社では、粘土から塗装をするという形を取っているので、ほうほうほう、例えば写真だったり、はい、歴史上の人物だとなかなか写真というのはないので、はいはいはい、いろんな資料を漁って、はい、でこうじゃないかっていうのを設計さんとちょっとお話ししながら粘土を作って、なるほど、である程度完成したりしたら、これどうですかっていうことをお話しして、はいはい、で違う、ここちょっと直してって言われたらピピピピッと直してっていう形に。粘土は小さいものでやるんですか、もうこのサイズで作るんですか。よく聞いていただきます。あ、なるほど。いい質問ですね。いい質問です、いい質問でした。例えば、はい、この 3.6 メーターの大仏なんですけれども、はい、これ最初に作るときに、はい、10分の1のものを作るんですけど、あ、なるほど、なるほど、ちょっと今持ってきてもいいですか。あ、はいはい、
おお。ちっちゃい。これ実はあの違うやつでした。はいはい、でも 3.6 メーターの座像っていう意味では同じもの。あ、10分の1ってこんなちっちゃいんですね。そうですそうです。で、これをまず粘土で作ります。あ、なるほど。はい、で、OK が出たら樹脂に置き換えます。はい、はいはい、はい。で、それも OK が出たら、ですね、ここに横線があるのか分かりますか。横線。はい。横線。このピン。あ、はいはいはい。あ、はいはい、はい、分かります分かります。はい。これが今何センチかな。ちょっと目測では分からないんですけど、割と等間隔だったりポイント決めて打ってるんですね。はい。線を引いて、はい、でこの線をもとに、この断面図を、はい、転写していって、あ、はい、でそれをもとに XYZ の軸を決めてこういうものを作るという形になります。なるほど。いや、すごいですね。同じものをうちの会社では、はい、例えばでっかいものだと、はい、10分の1のものを1回目、はい、で2回目に原型、はい、粘土ですね、はい、粘土で2回目で、3回目に樹脂に置き換えるので3回、はいはい、で、鋳物にするということで、何回も何回も同じ形を作っては変えてみたいなことをやってたりして。なるほどなるほど。なのでやっぱりこのサイズとかになってくると制作、はい、最初から始めるとやっぱり 2,3 年ぐらいを余裕で。そうなんですね。へー、1年でございます。なるほど。アニメの設定制作からリリースまでぐらいの、はい、2,3 年だと、まあそうです。本当に一つのアニメシリーズが企画動き出してから放送開始までとか、オリジナル作品だったらそう 2,3 年ぐらいかかったりするんで。なるほど。そうですね。でこれはどうですか、何パーセントぐらいなんですか。じゃあ工程的には今これこの状態だと何パーセント、そうですね、ここで70ぐらいは。あ、70ぐらいなんですね。ここが要は原型を作るまでっていうのが一番時間がかかって、はいはい、もう形が決まるまでっていうことになって。あ、なるほど、うん、でその後は鋳物自体は、そこまで時間がかかるわけではない。なるほど、うん、なるほどなるほど。形をもともとあるものを転写していくみたいな感じで、はいはいはい、でその後仕上げでまたもうちょっと時間がかかってっていう感じ。なるほど、面白い。なんか割とやっぱりうちの会社はもう中小関連のお仕事が結構強くて、はいはいはい、いろんな京都様みたいな方とかがこちらのやられてて、工房大使さんとかね、あと仏像とかも並んでますけど、はい、そういうもの結構多いですね。これは全部商品というか。そうです、納品。自社商品、あ、これ自社商品としてやっていて、はい、あのうちのですよっていうふうに出しているものなので。あ、そうなんですね。そう、常に開放してあります。要は一点物ではなくてある程度在庫というか、あ、なるほどなるほど。そうそうそう、とか本装っていうものもやってて、はい、あのいわゆる除夜の鐘的な。ああ、はいはいはい。あ、もうこれですね。そうですすごいすごい。捨てるようにしてるんです。捨てるんですね、これ。捨てます。拭いてみていただいてもいいですか。あ、ほんですか。はい、なんかちょっと濡れてますけど。はいはいはい。ちょっと引いたら離す感じですね、はい、あ、もう打ち付けなくていいですね。そうですそうです。はい、わかりました。じゃあいいですか。いきます。